界の終わりみたいに悲しむ必要なんてないわ。確かに一大事件の度合いなんてそれぞれで、それがまた嫌なっちゃうけれど、案外知らずに誰かの期待に応えるためだけにやるなんてナンセンスなことしてやしないかしら。見たら